身長ビヨーン医師医学博士整形外科専門医身長先生こと田辺です。いつもありがとうございます。今日もですね、身長に関することを配信していきたいと思います。身長の増し方はチャンネル登録よろしくお願いします。本日の内容はこちら、第2回無料最終身長予測ということで、私のですね、まあ、人気シリーズになってまいります。第2回の時に、ね、書きましたけど、旧チャンネルの方で、まあ、おそらく10回以上やってると思いますので、まあ、そうやって考えるとね、まあ、かなり、まあ、ずっとですね、もうやってるような内容になってきます。まあ、内容は名前の通りなんですけども、皆さんもしくはですね、お子様のですね、最終身長、大人になった時の最終的な身長ですね、私が予想させていただくというような形です。で、まあ、予想にあたってはですね、必要事項ですね、コメント欄に記載していただくんですけど、そっちをですね、これから説明させていただきたいと思います。はい。まあね、これあと別件ですね。2020年の8月にですね、新規クリニックの方をオープンですね、神田駅から徒歩1分でさせていただきますので、医療事務さん、看護師さん、理学療法士さん、放射線技師さんの方ですね、ご応募をお待ちしております。それではね、無料最終身長予測のルールから説明させてください。今回ですね、前回と違って締め切りを明確に設けたいと思います。5月31日を、最終締め切り日とします。まあおそらくなんですけど、まあそれまでにちょっと体力尽きちゃうかなっていうような感じはするんですけど、まあいずれにせよなんですけど、締め切りをですね、まあ遅れてしまった方に関して言うと、まあ第3回も必ずやりますので、チャンネル登録をしてお待ちください。それですね、今回書いていただくのはこちら、1,2,3,4,5,6 ということですね、まあ、前回7個書いてもらったんですけど、今回6個に省略しました。1番目がね、まずチャンネル登録をお願いします。2番、性別を記載してください。3番ですね、最低3年間の身長の軌跡ですね。まあまあ、今まで約3年間と表現だったんですけど、やっぱり多ければ多いほど、正確に予想できますので、最低3年で表現にしました。そして4番目ですね、両親の身長。そして5番目が早熟、普通、晩熟ということで、まあ大体でいいですけどね。でそして6番目ですね、本日のキーワードということで動画の最後に発表させていただきます。それはまず1番目ですけども、チャンネル登録をお願いします。私ですね、知識をですね、皆さんの、私の知識と皆さんの優しさ、それつまりチャンネル登録を交換して、このね、無料最終身長予測をさせていただきたいと思います。はい、2番ですね、性別を教えてください。まあ当然なんですけどね、男性か女性かによって最終結果大きく変わってきます。で、次3番ですね、まあここがですね、まあ最終身長を予測するにおいて非常に大事な項目になってくるんですけども、最低3年分の身長の軌跡を教えてください。こんな感じですね。何歳何ヶ月で何センチっていうような記載をしてください。あるあるで予想できないパターンとしては、15歳168センチ、14歳164センチ、13歳160センチなんですけど、どうですかみたいな。それはですね、もう全然予想できません。何歳何ヶ月かってところが大事だ。簡単に言うと、12歳の人ですね。12歳0ヶ月の人もいれば、12歳11ヶ月の人もいるわけですから、11ヶ月、まあほぼ12ヶ月差が出てくるので、そうすると予想が全くできないんですね。なので何歳何ヶ月の身長かというのを必ず記載するようにしてください。こちらもですね、よく誤りのですね、記載例ですけども、中1、中2、中3とかね、これも全然予想できませんのでやめてください。はい、次4番ですね、両親の身長を記載してください。ご両親の身長で、ね、分からなければ大体でいいので、まあちょっとね、できるだけ記載するようにしてください。早熟、普通、晩熟ですね。まあ成長がぐーっと後からね、キャッチアップしてくるタイプと、最初の方に伸びて後でちょっとこうね、伸びが悪くなってくるようなタイプといろいろあると思うんですけども、まあ、早熟はですね、まあ先にぐんと伸びてちょっと伸びが悪くなってくるタイプですね。晩熟は後のぐーっと伸びてくるタイプですね。まあそれは なんとなくでいいですよね。まあ大体どれがね、近いかとね、ご自身で選んでください。最後ですね、6番ですね、本日のキーワードということで、まあ、現在ですね、私はですね、まあ、2020年の8月に神田駅から徒歩1分のところに、新しくですね、整形外科のクリニックをオープンしますので、そちらのですね、新しくですね、働いてくださるスタッフさんをね、募集しておりますということで、まあ、キーワードとしては、一緒にポジティブマインドにあふれたクリニックを作ろう。一緒にポジティブマインドにあふれるクリニックを作ろうということですね。はい、ということでね、まあ、こちらで最後、まあ、記載例ですね。まあ、1番チャンネル登録しました。2番、男性か女性か。そして3番、何歳何ヶ月かね、身長を記載していただいて、4番、ご両親の身長。そして5番目、まあ、ざっくりですので、早熟か晩熟か。そして最後ですね、まあ、こちらの、キーワードの方を記載いただいて、完了になります。はい、それではね、まあ、たくさんのご応募をお待ちしております。まあ、大体100名は、やるつもりですので、まあ、最低100名はやります。まあ、多分ね、おそらくもっと、ご応募があるんじゃないかなと思います。まあ、そこら辺はあと体力次第かなというところだと思いますので、まあ、できるだけ、ね、早くご応募いただくことをお待ちしております。それでは以上です。